これが余計にそれを生み出すんですよ。いい人になりすぎちゃう人が多いから、仕事の成果ってやっぱ出なくなっちゃうんですよね。どんどん。その文句を社長に言うとかになっちゃうけど。こんにちは。このチャンネルでは、今の時代に通用する組織づくり、育成術など役に立つ内容をお話ししています。ぜひ、チャンネル登録をお願いいたします。今日はですね、Apple の横浜支店長の宮坂君を連れてきましたので、じゃあ自己紹介から。はい。皆さんこんにちは。ご紹介に預かりました私は宮坂と申します。年齢は32歳で横浜市出身になります。アップルで働かせていただいている経緯は、16歳頃にアルバイトでお世話になりまして、20歳頃に一度正社員で雇用していただき、それからいろいろあり4年間ほどは別のところで一度働かせていただいたんですけれども、24歳頃にまたお声をかけていただきまして、そこから3年間スタッフとしてお手伝いをさせていただき、27歳の頃に営業職を任せていただきまして、2年ほど営業職を全うさせていただき、今は支店長3年目をお任せいただいております。マネージャーとして3年目ですね。はい。今日ははい、本日はですね、門司社長にご相談がございまして、組織が崩れる要領のいい社員が離職を生み出す理由というテーマを元にいろいろとお話を伺わせていただけたらと思っています。要するに今事務所の方で困っていることなんですけど、本人はとてもいい子だし、仕事もすごく頑張ってくれるし、もちろん成果も出てはいるんですけど、ただどうしても周りとあまりうまく付き合えないというか、ちょっとその周りからのヘイトも多少出てくるメンバーがおりまして、そういったメンバーに対してどうアプローチしていけばいいのかなということが私自身分からなくてご相談に参りました。なんでそんな硬い喋り方して YouTube だからです。はい。そうですね。だから要はあれですよね。個人として能力はすごい高い。仕事できるけど、協調性がないというか、周りからちょっと煙たがられるというか、そんな感じの人をチームとして、管理者としてどうしたらいいかなって感じ？おっしゃる通りです。どうしても仕事中は厳格になってしまうというか、横柄ではないけど少し怖がられる、若い子たちから怖がられる存在なイメージです。本当はそれいいことですよね。僕一個思うのは、仕事には厳しく、人には優しくみたいな。こんな感じのモットーがあるとすごくいいなと思うんですよね。みんなやっぱ勘違いするのは、人に優しくを仕事が優しくなっちゃう人が多いですよ。できないの？いいよじゃあみたいな。じゃあ俺やっとくよみたいな。いい人になりすぎちゃう人が多いから、仕事の成果ってやっぱ出なくなっちゃうんですよね。どんどん。だって出なくても OK な空気になっちゃうから。大事なモットーは、仕事に厳しく人に優しくだと思うんで、人に優しくの優しくを履き違えちゃいけないから、人に優しくっていうのは、一人の人間として扱うとか、ちゃんとその人のためを思ってとか、その人の立場に立ってとか、そういうことやっぱ考えられる。この人にとって、今、どういうふうに言うのかとか、どういうふうに伝えるのが、どういうふうに接するのが、この人にとってプラスになるかと。そういうことをやっぱり考えなきゃいけないから。だから、仕事がすごいできる子で能力が高いと、コミュニケーションというか、が苦手だよとか、そういう人はやっぱり本当は頑張って救ってあげたいですよね。せっかく能力高いんだからと。一つはやっぱり本人とやっぱ話すことですよね。管理者としてそういうメンバーがいるときに能力が高いから、一般的に多分こういう人は優秀って言われると思うんですよ。IQ が高いみたいな。こういう人をちゃんと活かしながら、どうチームとして成果を出していくかっていうのがマネージャーとしての役割というか仕事になると思うんで、それをちょっと今日話せればと思うんですけど、まずね、良くない例から言うよ。はい。こいつちょっと管理者としてはいまいちだなと思ってしまうことってあって、能力が高くてすごい個人としては優秀で、だけど協調性がちょっと微妙とか、こういう人って割とだから自分自身の意見を持ってたりとか、自分自身の目的とか目標が結構明確な場合が多いんですよね。この人自身はそれに向かって実直にやってるだけでっていう場合が結構多いんですよ。はい。で、管理者としてそのやっちゃいけないこととしては、例えばチームのメンバーが10人いるとしましょうと。1人そういう人がいますと。組織とかチームの構造って262とか28の法則とか、これが多分当てはまるなといつも思うんですけど、要はその10人の中で仕事ができる2割、影響力が大きいとかね、仕事ができるとか。で、下の2割はその中で成果が最も低い2割、影響力がない2割とか。悪いって言ってるわけじゃなくて、どうしても人が集まるとそうなるじゃん。真ん中の6っていうのはどっちでもないみたいな。真ん中ですよね。こういうふうにやっぱ分かれるんですよ。大体。人が集まれば。
優秀な人を10人集めてもそうなるから。能力が高くて仕事ができてっていう人は、多分上の2に当てはまることが結構多いんですよ。これは仕事の成果とか影響力とかね。なんですけど、管理者としてやっちゃいけないのは、こういう人たちって、一言で分かりやすく言うと、管理者からするとめんどくさいんですよ。苦手でしょ？はい。管理職としてチームとしてこうやっていこうよとか、思いを伝えた時とかに、そういう人って意外とリアクションが薄いですよ。管理職としてなんかもう感触がないから、でも、真ん中の6割か、下手したら下の2割の人はリアクションだけはいいんですよ。ああ、いいっすね。頑張ります。言われます。みたいな。そうすると、この下の2割の人がリアクションいいから、気持ちよくなっちゃって管理職。こっちの人ばっかりに喋る。要は、コミュニケーション時間を使っちゃったりするんだね、結局ね。でも、コミュニケーションを、支店長がコミュニケーションを取るべき優先順位としては、上の2が最もで、次がその6割の上部で、上から順番なんですよ。要はだから2、6、2でついてコミュニケーション取らなきゃいけない優先順位はこうなのに、実際やってることはこうやってる。で、上の2割はもうめんどくさいから、仕事やってくれればいいですよ、みたいな。そんな感じに作っちゃってるんですよね。これが余計にそれを生み出すんですよ。自分が2、6に全てに関わっていく、向き合っていくというよりは、上の2、ないしはその一段下の6に関わっていき、その上の人間たちがさらに下の6ないしは2に接していくようにアプローチしていく方が本来の仕事ということでしょうか。仕事というか、そうですね。やるべき優先順位、そうですね。プライオリティって考えたら、上からですよって話。会社で考えてみるとね、わかるですよ。社長がいて、役員がいて、部長がいて、課長がいて、で、メンバーがいるとするじゃない。社長がずっとメンバーに向けて喋ってるんだよ。あなた管理職だったら、いやいや、社長うちのメンバーなんでと。社長はもう全部バーンと発信してもらって、うちのメンバーに関しては僕がちゃんとそれ伝えますから、みたいに思わない？確かに思います。知らないところでいきなり社長がメンバーに、俺は会社をこういう風にしていきたいんだとか言ってたら、メンバーばっかり理解しちゃって、話聞いちゃって、課長は全然分かってないみたいな。そしたらメンバーもそのうちどうせ、ね、社長はやってるけど、うちの課長は全然ダメですね、みたいな話になって、で、その文句を社長に言うとかになっちゃうけど、視点でも同じことが起こるわけ、チームで。だからやっぱりちゃんと上から落とさなきゃいけないね。これをやっぱり、なかなか難しい時なんだけど、これをどうこれが基本で、たまにイレギュラーでね、差し込む時あるかもしれないけど、原理原則は上から行くと。そりゃそうだね、影響力が大きいんだから。だからもう一回言うけど、下の2割から行っちゃうと、言ってる本人が気持ちいいんだけど、結果としては全く出ない。上の2割を触りに行くと、ちょっとめんどくさい悪い言い方するね。手間がかかるとかになるんだけど、こっちの効果高いわけ。だってこの10人何で動いてるかっつって、行動基準でいくと、できる人とかの真似をしていったりとか似ていくわけですよ。確かに。こっからナレッジとかをノウハウとかを盗むとか、教えてもらうとか本当は多いはずだから。この人たちに言うこと聞くんだよ。だって同じプレイヤーとして結果出してるから。この人がやってることが正しいんだろうってやっぱ感覚もあるわけよ。でも下の人が下の結果の人たちが上の人たちにこうやりましょうって言ったって、はぁみたいな感じじゃん。とにかくだからこの順番を間違える、プライオリティを間違えるっていうのがダメですよね。管理職としては。だからそれ、お前自分の自己満だけじゃねえかって言うんですよね。厳密に言うと、コミュニケーションを使う時間を、ちゃんとこのプライオリティ通りになってるかと。上の人に1時間使ったんだって、その次の人は45分か30分かみたいな。わかりやすく言うとこんな感じ。で、やんなきゃいけないんですよね。ありがとうございます。とにかくだから、まず支店長として、マネージャーとしてね、言うんだったら、自分の部署の人をなんとなく頭に思い浮かべて、262で考えたときに、評価じゃなくてそういう影響力とか能力の範囲で分けますと。ちゃんと自分がコミュニケーションの質と量を上から順番に使えてますかっていうことを確認しなきゃいけない。それをちゃんとスケジュールした方がいいですね。能力が高いけど、ちょっとややこしい人とか、ちょっと手間がかかる人って、逆に言うと、論理的にちゃんと納得させられれば、すごいやっぱ結果を出してくれるんですよね。ここの教育がやっぱ一番重要なんですよ。これをまた一個置き換えてそのニッパチの法則って言うけど、この上の2割の人が8割の成果を稼ぎ出してるわけ。だからやっぱここをどれだけやっぱプライオリティ持って、ちゃんと対話をしていけるか、コミュニケーション取ってちゃんと、とか、この人たち向けに説明納得させられるとかっていう能力を磨いてそこからやらないといけないって話です。この人たちはすごい成果を出すことにもなれば、すごい不協和音を下手したら組織を壊すリスクもあるから。いいも悪いも極端。この上の2割の人は活かせなかった。いいマネージャーは結果出ない。上の2割は活かせる人が結果出ます。みたいな。そんな感じ。ありがとうございます。事務所、僕含めても13人、4人、正社員で働いてるんですけど、どうしてもそのチーム
という見方をすると、僕が一人上に立っていて、その下は横一線じゃないかって勘違いしてしまっていたんですけど、確かにその役割的なところを見ると、もうキャプテンもいたり、中堅のスタッフもいたり、新卒入ってきてくれた新しい子たちもいたりするので、そこで組織として見直して、どういったアプローチをしていくかを考えていきたいと思います。もう一つはい、注意事項じゃなきゃ言っておくと、はい。この上の2割2の人たちにはいちゃんとその教育をしていかないと、育成していかないと、良くも悪くもガラッと変わりますと。そういう思い当たる節とかあるでしょ？昔のことも思い出すと。そうですね。だから一番最悪なのは、もう一回言いますけど、プライオリティを間違えて、本当は能力が高い、影響力が高いこの2の人たちを放置しちゃって、とか、あんまり質と量を一番おろそかにすると、この人たちが悪い方向に行くと、組織が崩壊しますよと。だからもう、タイトル的に言うと、なんで容量がいい人がとか、能力が高い人が移植を生み出すかって言ったら、ちゃんとマネージャーがここを対応しないからですよね。そうすると本当に厄介な、逆に問題社員とかよく言われるような感じになっちゃうんですよ、この人たち。問題社員になると、もう究極論はいない方がいいやってなるんですよ。これは世の中でいっぱい起きてますと。究極の一流のマネージャーになりたいんだったら、悪い言葉を言えば、能力はすごい高いけど、ちょっとめんどくさいとかややこしい人とか協調性がなさそうな人をどう教育して、育成して、成果を出す方向に向けるかという手腕が、マネージャーの成果にほとんどもう 80%、90% ぐらい、逆に言うと、やるべきことと言っても過言ではない。良くも悪くもそこで次第みたいな感じかな。ありがとうございます。それができないんだったら、言い方悪いけど、6とか2の下の2の人を使って、うまく動いてもらって、それでも成果が出る仕組みを作るしかない。でもやっぱり、もう一回言うけど、時が経つと、その6とか2だけにしたのに、結局2、6、2みたいになってるから。やっぱりやんなきゃいけない。そこにマネージャーとして上部2割の人たちにちゃんとコミュニケーションの質と量、育成ができないから、この人たちが逆に問題社員みたいになっちゃって、要は協調性がないとか、能力ができるのはわかるんですけど仕事一緒にしたくないんですよねとかっていう人が出てきたりとかして辞めてくとか。だからこれはね、言い方悪いんですけど、地頭がいい人にありがちなんですよ。自分はできるから他の人もできて当たり前でしょっていう感覚がやっぱり自然と思っちゃったんですね。なんでこれぐらいもわかんないの？なんでできないのみたいな。これがなんかちょっとだんだんね、重ねてくると嫌らしくなっちゃうわけよ。っていうことをどんどん引っ張り出してきて、結局この人が悪いみたいになるんだよね。一般的には。でも俺からすると、この人が悪いって片付けたらもう解決しないんで、マネージャーとしてやるべきことは、この人のゾーンをうまく活かしきれてないマネージャーとしての管理職の資質とか行動とか、そういうところにやっぱり原因があるって考えるのがベストですよね。だとしたらそれどうしていこうかってやっぱなる。ありがとうございます。非常にイメージがつきやすいアドバイスだったなと思いますので、G部署に戻りましたら、まずは組織を見直して、影響力ある人間が誰かをまず見極めて、どうしたらそのインパクトある対策が講じれるか考えて仕事していきたいと思います。みんななんとなくそういうこと言うんだけど、はい。具体的に何するのみたいな話になってくるわけ。はい。簡単に言うんだったら、もう見極めてって言うけど、これからできない人もいるから、はい。もうはっきり決めちゃえばいいんだ。成績出してる。うちで言うならお客様満足度はい。とか、仕事が早いとか、そういうカテゴリーあるでしょ。この上位2割、定量的に結果見て上位2割をその2と1回定めて、そこに何しますかっていうのを具体的に言うと、ちゃんとワントゥワンとかね、面談とかあるんであれば、そこに必ず時間使う。例えば分かりやすい話、じゃあ飯を食いに行く、飲みに行くとかって言ったら、そこにと一番行く。これをちゃんとスケジューリングする。ゼロ絶対ダメだからね。仮に飲みに行くとか、飯食いに行く分かりやすいから言ったけど、そうじゃなかったとしても、仕事でのコミュニケーションも一番ここに取るみたいな。取るために意識してるだけじゃダメだから、意識はあった上で、ちゃんとスケジュールしていく。今日はこいつと必ず30分喋る、15分喋るとか、今後の視点、チームのためにとかね。そういうのをちゃんと具体的にやっていくと。で、それを計画して実践していく。実践したら必ず振り返る。これをとにかく重ねてずっと繰り返しやっていけば、必然的にコミュニケーションの量としてはこうなるはずだから、うまくいくと思いますよ。ありがとうございます。戻ってすぐにスケジュール立てて、まずはその影響力あるメンバーと面談や単純にその接触をして協力してくれるメンバーになってくれるように接していきたいと思います。シンプルに言うと、上位2割を定める。その上位2割と何をするかを決める。それをスケジュールする。実行する。ですよ。はい。ありがとうございます。これを持ち帰って事務所で活かしていきたいと思います。
ありがとうございます。皆様からいただくいいねやコメントはいつも見ていて励みになっています。この動画が気に入ったら、ぜひいいねやコメントをお願いいたします。